うつ、心配症、パニック障害の症状を持っている人たちが最近急増しています。ストレスいっぱいの環境で生活している私たちは、よりパワフルに脳をサポートできるシステムを学ぶ必要があります。なぜならば、これらの症状は脳内の良い神経伝達物質と悪い神経伝達物質のバランスが悪くなることで起こるからです。脳に良い神経伝達物質を増やし、悪い神経伝達物質を軽減する様々な方法があります。こんにちは、ドクター・ギブソンです。うつ、心配症、パニック障害を自然療法で克服する方法について今日はお話しいたします。今日のセミナーでは3つのことを学んでいただけます。 1. うつは気分的なものだけでなく、実際に本人が思っているよりよりもっと悪い影響を与えています。 2. うつになると脳が小さくなり、 DNA が損傷し、その他の疾患になるリスクが増え、寿命も短くなり、人生の質も低下します。 3. うつを克服できる方法があります。では、これらの症状を与えるインパクトにはどのようなものがあるのでしょうか。うつ、心配症、パニック障害で亡くなってしまうこともあります。人生を楽しめなくなります。伴侶、両親、子供など大切な人を愛することもできなくなります。それにより他の人から孤立した状態になります。不幸なことに、ある人は自殺してしまいます。では、うつになっているというのはどのように判断したらよいのでしょうか。簡単に言うと、私たちは通常、体調と気分が良い状態であるべきです。悲しかったり、自分は何も値しない、希望がない、諦めの気持ち、以前は楽しかったことにも関心がなくなったなど、これらはすべてうつの症状です。仕事、遊びをする活力が十分にある、多くのことを楽しくすることができる、そうでない場合、あなたがそうなれるようにお手伝いすることができます。私のうつのプロトコルは本当に多くの人の人生を変えました。心配症、パニック障害があるというのはどのように判断するのでしょうか。恐れという感情を継続的に抱いている、きちんと生活ができていないという気持ちに打ちのめされている感じ、正常に呼吸ができない、適切な判断ができない、これらの症状がある人は心配症、パニック障害などになる可能性があります。その他のよくある症状は神経質になる、心臓がバクバクする、常に悪いシナリオを想像する、人がたくさんいるところに行けない、パニックになるなどがあります。では、このような状態が長く続くと脳は実際に縮小するのでしょうか。うつや心配症は単に気のせいではなく、生化学的にも確かに影響が出ています。脳が縮小したり、ある部分の活動が減少したりする、脳の活動が変わることによって、その部分を司っている脳がコントロールしている細胞や臓器も変わってきます。免疫反応が遅かったり弱くなることで、体がウイルスとバクテリアの攻撃を受けやすくなります。あなたの主要な臓器は修復することを止めてしまい、加齢や病気の原因となります。では、うつなどの症状は DNA にどのように影響するのでしょうか。うつ、塞ぎ込んだ状態は、あなたのエピジェネティクス、コントロールにダメージを与える神経伝達物質が抽出されます。さらに、あなたの脳内で製造、抽出されるセラトニン、ドーパミンなどの幸せな化学物質の量が減少します。それによって病気の遺伝子が活発になり、健康な遺伝子は抑えられてしまいます。オリジナルが良くないと、コピーしても悪いコピーができるのと同様、あなたの体内で不健康な細胞がどんどん複製されてしまうのです。そして長期的な影響はどんなものがあるのでしょうか。このように化学物質がうつ状態になっている環境では、テロメア、染色体の末端にある染色体を保護する構造物が短くなり始め、 DNA が変異し寿命が短くなります。うつ状態の化学物質が常に存在すると、
あなたの脳はその化学物質に中毒症状になります。中毒症になった細胞が細胞分裂をすることで、うつの状態の化学物質を欲するアンテナのある細胞を作ります。それによってそれらの神経伝達物質は新しいうつの環境に適応し、よりうつを生じさせる神経伝達物質になっていきます。そしてさらにうつの状態に中毒状態になるのです。その細胞が増えると幸せを探すアンテナが減少し、悲しいことを探すアンテナが増えます。そうなると肉体的に幸せを感じたり幸福を感じたりすることがより難しくなるのです。悲しいことへのアンテナが増えるとどのようなことが起こるのでしょうか。私たちの細胞は異常な部分を修復するようにと脳に信号を送ります。ある時はあなたの脳が衝動的に行動させ、驚かせ、あえて細胞にこの化学物質を抽出させるという可能性があります。それにより脳の形と機能が変化してしまうことがあります。ですからうつを治療するにはまず脳を修復し、この中毒症を打破することから始めないとならないのです。抗うつ剤とはどんなものなのでしょうか。すべての抗うつ剤は特に長期的な服用をしていると深刻な副作用を伴います。脳が自然に抽出する化学物質が健康な脳の機能に必須です。残念ながら人工的に作られた脳の化学物質は自然に抽出される化学物質と同じように働かないことがあります。すべての患者が長期的に抗うつ剤を使用しているとそんなに深刻ではありませんが、中程度の副作用を経験しています。抗うつ剤の副作用には次のようなものがあります。頭痛、視界がぼやける、異常な脳の活動、便秘、下痢、その他消化器官の問題、倦怠感、エネルギー消失、日中の眠気、神経質、イライラ、不安症、性欲不振、オーガズムを感じない、性的不能、肝臓、腎臓のダメージ、症状が再発するリスク、妊娠中あるいは授乳中の女性は奇形児が生まれる可能性や乳幼児に悪い影響を与える可能性があるため、抗うつ剤を摂取すべきではありません。自殺、その他の傾向では、これらの薬は自殺のリスクを高めるのでしょうか。2005年、米国の FDA は製薬会社にすべての抗うつ剤の箱にこの薬の服用で非常に高い自殺願望、自殺未遂の可能性があると黒枠で警告を入れるように義務付けました。抗うつ剤を服用している子どもや未成年者の自殺率は大人の4倍にも及びます。ゾロフトが認可された初年度にはこの薬を服用していた1100人の子どもや未成年が自殺しました。世界中で多くの健康業界の権威はうつや不安症の治療に抗うつ剤を服用することはそれ自体の効果よりもリスクの方が高いということを理解しています。では心配症の薬はどうでしょうか。心配症の薬も深刻な副作用があります。特に長期的に使用している場合は顕著です。副作用の一つに失神があります。例えばこの薬を飲んでいてお酒で酔った時のように全く起こったことに覚えていないということがあります。うつ心配症のプロトコルで最も大切なことは何なのでしょうか。ネオセルプラスは根本からうつを解消できる成分が含まれています。ネオセルプラスはストレスやうつなどでひどくダメージしたシナプスの結合を修復することができます。ネオセルプラスは効果が出るのに数週間数ヶ月とかかる抗うつ剤のような薬とは違って非常に患者にとっては有益です。即効性があり、しかも治療効果があるネオセルプラスはうつ患者にとっての今世紀最大の画期的な大発見なのです。
では、ネオセルプラスは、どれだけ早くうつやパニック障害がある患者を助けることができるのでしょうか。慢性のうつの患者がネオセルプラスを接種すると、数時間以内に劇的な改善を体験します。数日でかなり改善した患者もいます。他の人は脳を修復し、気分が良くなるのにもっと長く時間がかかる場合もあります。しかし全員が脳の機能を改善し、テロメアの修復が増加しています。では、抗うつ剤などを飲んでいる人は、どのようにして薬をやめたらよいのでしょうか。抗うつ剤を取っている患者は、徐々に減らしていくと良いです。ネオセルプラスを最低でも30日から90日間接種してから抗うつ剤をやめるようにしてください。あなたの体が変化に対応するのには必要な期間です。抗うつ剤と心配性の薬は常習性があります。もしやめた場合、不愉快な禁断症状が出ます。ですから多くの人が薬をやめてもまた続けようとするのです。禁断症状とうつの症状がどちらか分からなくなり、薬が役に立っていると誤った推定をしてしまうのです。ですから不要な薬を継続してしまうのです。私がうつなので脳に問題がある患者の腸内を治療する理由をご説明します。腸内細菌の微生物層は私たちがどのように考え感じるかを左右する重要な役割を果たしています。体内で起こっていることは全て微生物層が原因となっています。私たちの腸内のバクテリアは小さな科学者のごとく全てシステムのプロセスに影響しています。あなたの腸の健康はあなたの脳の健康、幸福、そして長生きできるかを決定します。腸内細菌が人の健康に影響することは誰もが知っており、多くの人々はそれがアレルギー、消化、免疫機能に影響を与えることも分かっていますが、私は今回まだ広く理解されていないことについてお知らせしたいと思います。神経学者でありまた科学者として、私は長年微生物が人間の脳にも影響を与えることを観察してきました。脳と腸とのつながりは強く、私たちの精神的健康と寿命は活気に満ちた多様な微生物層により決定されています。では微生物層とはどんなものなんでしょうか。人体に生息する細菌の集まりを意味します。私たちの体には約100兆個の細菌やその他の微生物が生息しています。私たちはこの膨大な微生物群に依存して生きています。微生物層は私たちを病原菌から守り、食品をビタミン、酵素、脳の化学物質などの利用可能な分子に再構成しています。そして最も重要なのが、あなたが腸内細菌がどのように構成されるかをコントロールしているのです。あなたが食べるもの、ライフスタイルなどにより、あなたの腸内細菌の環境が良くなったり悪くなったりします。では、これらのバクテリアが私たちが考えたり感じたりということを変えることができるのでしょうか。慢性のうつと腸内のバクテリアは非常に関係が深いのです。ある有害なバクテリアはあなたの腸内で繁殖することで悲しい気持ちになったり、論理的な思考ができなくなります。それぞれのバクテリアが特別の能力を持っているのです。バクテリアが食べ物を別の原子に変えてしまうのです。あるバクテリアは有害で、薬や毒物のような化学物質を作ってしまうこともあるのです。もし腸内が良くないバクテリアだらけになったとしたら、あなたの健康状態も崩壊する恐れがあります。この他のプロトコルの内容についてお話しします。最近のデューク・ユニバーシティ研究所で行われた数多くの研究では、運動は抗うつと同様か、あるいはそれ以上の効果があると証明されました。睡眠を十分にとる、少しでも睡眠を妨げると脳に悪い影響が起こります。
病気や何かの変性疾患を持っている人は寝不足です。少しでも睡眠を妨げると脳の化学物質のバランスに大きな変異が起こることがあるのです。毎日7時間から8時間の熟睡は脳と体の修復に必要なものです。ではうつや心配症、パニック障害の方たちは何を変えたらいいんでしょうか。食生活を変えることです。ドクター・ギブソンの必須プロトコルをご覧ください。今これをもっと分かりやすくしています。これが必須事項です。読んで理解して実践してください。肯定的なプログラミングについてお話します。毎日脳内をポジティブな思い発想でいっぱいにしましょう。最低90日ネオセルプラスを摂取した後、脳が正しく働ける材料があるため神経のプログラムを開始することができます。ずっと否定的な発想をしてきた人は脳が ネガティブな化学反応を起こすことに中毒症状になっています。それを無視するのではなく再度書き直しする必要があります。感情はなくならないので次にストレスを感じたときにゾンビのように再度現れるのです。毎日ポジティブな発想を繰り返すことで脳内に新しい神経の回路ができます。肯定的思考のプログラミングはどのように動くのか、これをご説明します。あなたの脳が肯定的な脳の化学物質を感じれば感じるほど、あなたの細胞ももっともっとハッピーな化学物質に慣れていきます。するとさらにもっと多くのハッピーな化学物質が作られます。これにより脳内の幸せな化学物質がさらに刺激されます。毎日肯定的な思いをどんどん感じることで脳の形と機能が変わります。1ヶ月で気分が良くなって90日後とても気分に良好になり、1年経つと人生が変わります。もう一度基本を復習します。 1. ネオセルプラスを毎日摂取する。ネオセルプラスは脳を健全にし修復し機能を改善するのに最高の栄養素である。 2. 定期的に運動する。 3. 睡眠、熟睡をする。 4. ドクター・ギブソンの必須プロトコルを実践する。 5. ポジティブなプログラミングをし、ポジティブな発想でいっぱいにする。6. 腸内の健康を再生する。うつは処方薬ではなりません。薬はただ問題を隠すだけなのです。原因に働きかけているのではありません。うつには魔法の薬はありません。しかし、私は患者が日々奇跡を体験しているのを目の当たりにしています。ネオセルプラスを使っている私のプロトコルはシンプルなので実践しやすいと思います。誰でもできます。皆さん誰でも幸せになります。皆さんは素晴らしい人です。周りの人があなたが最高の人生を送り最高の自分になることを望んでいます。うつその他の症状を克服して自分らしさを取り戻してください。あなたのお友達、ご近所の方、ご家族のメンバーでうつで悩んでいる人がいるかもしれません。世の中には絶望感いっぱいで私たちの助けを必要としている人がいます。今日ここで学んだ情報をシェアすることで私たちは誰かの人生に良い影響を与えることができるのです。この情報で私たちはどなたかの命を救うことができるのです。健康は偶然手に入るものではなく自分の意思で健康になるものなんです。はじめまして、奇跡トマルタカコと申します。私は2007年に低血糖症から重度のうつパニックを経験して、栄養療法のクリニックで薬を一切使わずに食べ方と栄養素だけで5年間の治療を経て回復することができました。
クエスト社さんとの出会いはですね、2010年でちょうど私の治療の3年目くらいで、いつまでもクリニックに通い続けるのではなくて、自分で治癒力を上げていって、効果と成果を感じられる質の高い栄養素はないかなっていうふうに探している時にちょうどネットで見つけることができて、おかげさまでその後安心してクリニックを卒業することができました。でセミナーの中でギブソン先生がネオセルプラスはストレスやうつなどでダメージを受けたシナプスの結合を修復することができますよっていうふうにおっしゃってたんですけれども、実はですね、私も治療当初、頭の中で思っていることを相手にうまく説明することができない、理路整然とこう文章を組み立てて、相手に伝えることができないっていう症状があったんですね。だからまさにその当時の私はもう脳内のシナプスの結合ができてなかったんだろうなっていうふうに思いながら聞いてました。でネオセルプラスとの出会いは、2013年に初めて日本にネオセルが登場した時で、当時はですねまだドリンクのタイプだったんですけれども、その後新しい成分が加わってバージョンアップしてこういった今の、カプセルのタイプになった、なってからですね、元気になった今も、6年間続けて飲ませていただいてます。現在はこういう皆さんもご存知の、カプセルのタイプだと思います。で私は現在ですね、メンタルトレーナーとして食べ方とか栄養の取り方、それからメンタルのサポートをブログや YouTube を通じてご指導させていただいてるんですけれども、私の栄養クライアントさんも、必ずネオセルをおすすめしています。でギブソン先生もですね、ネオセルプラスは飲んで数時間後あるいは数日後には改善を感じますよっていうふうにおっしゃってたんですけれども、私の栄養クライアントさんも大体ほとんどの方が2週間とって2週間のところで、何らかの心身の変化を感じることが多くて、中にはですねパニックの方で、片道2時間往復4時間の高速の運転ですねを集中して安心して落ち着いて、帰ってくることができたんですよっていう嬉しい報告をいただいたこともあります。今日のセミナーに参加の方の中には今まさに通院中なんですっていう方もいらっしゃるかと思うんですけれども、このネオセルプラスは、通院しながらでも、併用することができますし、ゆくゆくは安心して、治療を卒業することが必ずできると思いますので、ぜひ楽しみに続けてみてください。そして今日のこの素晴らしい脳のセミナーの中で私の体験談をシェアさせていただける機会をいただけまして本当にありがとうございます。ぜひですね、みんなで、ギブソン先生の教えを学びながら、それぞれの元気を輝かせていきましょう。ありがとうございます。